のび太くん、ドラえもん、プリンター宣言、ドヨンザイ、夜中に樹液を塗っといた、カブトムシの捕まえ方、いつでもカメラ回ってよと思うなよてめえ、プライベート怖、ポイズンソード、今年で30である、聞いたやん、また強くするでいす、ベッツなおもちゃ、一斉に食い逃げされると動けないもんですね、悲しす、負けたので地球の砂を持って帰る、高校球児かよ、カツオ今日は特別に好きなだけ見ていいぞ、見るだけかい、渋滞か、ザキング、情緒怖い、これはテニスボールの代わりになるかな、なるわけねえだろ、のび太くん延長したんだね、メンタル感度上交差点は大盛り上がりです、大事故だよ、野生のレモンに引かれた、あるわけねえだろ、私がここに置いといた話ない、どこに行った、置いといた話を預かってる人、キシが預かってた、そっとるそっとる、これ吸い上げたろ、死んじゃん、悪夢の悪い夢、ここは秘密の秘密基地、日本語下手くそ、バイバイ、さようなら、次のお父さんどうぞ、切り替え早、バカお前が転ぶから負けた、お詫びに目玉くり抜きます、それはやりすぎ、私はさないとないのおいらです、こっちはひろし二次元です、彼氏じゃないんかい、さっきはぶってごめんね、お手で会おうよ、裁判すな、元気を出せ、じゃあ刃物しまえ、火だけ火だけ消さして、そういう問題じゃねえ、キンキンにしてとは言ったけど、冷たさの方だ、どの髪型にいたしましょうか、全員ハゲ、あ、最初すみません NHK ですけども、絶対今じゃねえ、いや私はパピコというコーヒー味のアイスなんと知りません、口についたれ、もう年だから魔法少女やめるよ、あなた、むしろやめの遅いわ、カツオたちが進級するたびに時間を巻き戻してくる、黒幕、お弁当温めますか、ああ捨てといてください、じゃあなんで買った、男の楽園、痛めたい、めめめのパパ、気まず、なんでもないようなことが幸せなんだよ、なんで消えてる、私やっぱり授業参加今日じゃないの、絶対来てほしくね、すいません、やっぱり禁煙席にしてください、おかしじゃん、空いてる時の炊飯器の中、パーティーズ、眠れないの、私の隣で寝る、ごめんね、あなたのいびきが原因なの、お前のせい、孫を背中に乗せてお馬さんごっこをしていたら膝にレゴ、シーンレゴ、おばさんを取ってみたいんだ、お姉さんは呼び方気にしてた、お子さんが急病、何鉛筆飲み込んだ、消しゴムを飲みなさい、名前ゼロならん。